ずんだもんなのだ。2025年3月22日土曜日、晴れ。楽天証券でフィッシング詐欺が発生中らしく、不正アクセスが多発しているのだ。不正ログイン後に保有している金融商品をすべて売却し、謎の中国株を買われるらしい。そういうことはやめてほしいのだ。楽天証券を装う不審な電子メールに注意し、パスワード変更や多要素認証を設定しておくのだ。もう寝るのだ。